はい、おはようございます。栃木の竹市農場です。今日は4月の29日昭和の日ですね。昭和天皇の誕生日でね、以前は、天皇誕生日、それから緑の日になったんかな。で、まあ法律改正で、昭和の日っていうことでね、まあ祝日には違いないんだけどね、名前がちょっと変わりましたということで、今日はね、雨降っちゃって何すんのって言ってね、これから、稲のね種まきの準備をします。で、竹市農場では稲の苗はビニールハウスに入れません。で、今車がトラックがね映ってると思うんですけど、このトラックのね置いてあるあたりから、ずっと手前にかけて、苗を庭にね、直接置きます。で、ここにね昨日ちょっとパイプを持ち出したんですが、このパイプは、砂利が入っててね庭がデコボコなんで平らに なりません。ですから直管パイプをね2本通してその上に箱を並べるというやり方をやってます。で、まあ、昨日ねその準備しました。その後ですね、今度はいよいよ種まきの準備になります。で、ぐるっとちょっとパンして、はい、ここにねコンバイン入ってるんだけど、雨降ってなければねこれコンバインを表に出して広いところでやるんですが、ちょっと雨降っちゃったんでね、コンバインはちょっと置いたままでね狭いところでやってます。で、何枚かね、実はやりました。これがね稲の種をまく前の箱です。で、この茶色く見えるのが床土っていう言われるね、稲のベッドですね、床土になります。はい、こんなのがね、ちょっと種をまく前の箱の状態です。よいしょ。で、まず床土の説明しましょうか。床土、これもね、竹市農場ではもう DKI のね、床土を買ってます。水筒バイドって書いてあります。で、これにはね、もう肥料が入ってまして、このまま、箱に土を入れて、種をまけるという状態になってます。で、あれ、ここにあった、よいしょ、どっこいしょ、ちょっとごめんなさい、画面が揺れます。ここに書いてあるんですけどね、肥料がね、窒素が、1箱あたり15グラム、リン酸が15グラムじゃない、ごめんなさい、窒素が 1.5グラム、リン酸が 2.5グラム、カリが 1.5グラムという割合で入ってるそうです。で、これがね22リッター入りで約7枚に作れるそうです。これは覆土しない状態ね、先ほどの、土を詰めた状態で7枚かな、22リッターで、7枚作れるそうです。はい、で、これがよこいしょ、これがね、苗箱になります。で、横手ね、長手の方向が58センチで、短辺側ね、短い方が28センチです。この打ち面ですね、打ち面が 58×28 っていうサイズになってます。これは日本全国どこでも同じです。田植え機の、幅に合わせてね、これが作ってあります。ですから、まあ、北海道から沖縄まで、この同じ種類、まあ、形はね、若干、メーカーによっていろいろなんですが、この内側のサイズは、
もう規格で統一されてます。で、この高さもね、何センチ、あ、高さちょっと測らなかったな、ごめんなさいね。あ、後でちょっと測って統一、報告します。多分3センチくらいあるのかなと思います。はい、で、土を詰める道具なんですが、よいしょ、あ、もう固定しちゃおうか、 すいませんカメラ固定しちゃいますね、まずね、よいしょ、あ、そうだ、土ってこのさっきのね袋の中身ね、こんな感じになってます、こんな感じね、ちょっと黒い茶色いつぶつぶかな、茶色いつぶつぶが入ってます。これね、昨日ちょっとね、箱詰めやりまして、一番最後に残ったやつなんで、粉みたいのも入ってますが、普通は粉あんまり入ってません。で、この粒になったやつをね、自分が作業しながら踏んづけちゃって、粒になっちゃうんですが、普通はまあ顆粒状っていうのかな、粒粒になった状態で、袋の中に入ってます。よいしょ、あれ？これで、ロック。よいしょ。はい、ロックできました。よいしょ。はい。で、先ほどね、紹介しました、苗箱の状態なんですが、ここに丸い穴がいっぱい入ってますよね。そこに土を入れますと、土がサラサラ下に落ちてしまうので、まず落ちないように紙を入れます。これ床紙と言います。ちょっと今ね、栃木県で回っちゃったんですが、床じゃなくて床ですね、床紙。よいしょ、ちょっと今1枚出してます。で、これがね、最近はプラスチックのね、フィルムになってるのと紙になってるの2種類あります。はい、これが床紙ですね。これを入れて、この丸い穴からね、土が漏れないようにしてます。で、プラスチックの部分、うちはね、ここにあった。まあ、これ適当に切ったんですが、これ肥料の袋です。肥料の袋を、まあ、この内側のサイズにね、合わせて、まあ、ちょっとこれは悪い見本でね、あまりお見せしたくないんですけど、これがもうちょっとね、幅と長さが広く作れば、だいたいね、この内側にぴったりいくんですが、まあ、こういう手製のものと、こういう、なんていうかな、ビニールみたいのでできてるやつで、ちゃんとね、こういう四角くきっちりと同じサイズに切ってあるやつと、そういう2種類があります。で、もう目的は、土がね、こぼれないようにというのと、あとはね、根っこを出さない、根っこが このね、穴になってます。あ、これ見えますよね。これ去年の根っこなんですけど、こういうふうに根っこが出てしまうので、根っこを下にね、出さないためにはプラスチックのね、フィルムのがいいんですけど、うちは苗作りで、根っこが出てね、田んぼに根を張ることも必要なので、一応あえてこういう紙を使ってます。まあ、徐々には切り替えてもつもりでいるんですがね、この紙が3分の1、プラスチックが3分の2ぐらいの割合かな。
で、あの差し苗なんかするときは、これ紙の方がさ、差し苗しやすいんで、まあ徐々に切り替えていくつもりではおります。っていうわけで、このプラスチックと紙の違いは根っこが出るか出ないか。で、まあほとんどの農家がもうこれ紙使ってません。それの方がね、あの苗箱から苗を取り出すときに楽なんでね、ほとんどの農家はプラスチックのフィルムを使ってます。それと、あ、そうだ、あと一つあった。あれどこやったかな、あったあった。これですね、これは、これをここに立てて、あの、これ満タンにね、すり切りにしちゃいますと、種負けなくなっちゃうんで、実際は、この箱の上部、今測りましたら 1.5センチ。1.5 センチ余裕を持って、少なめに土を入れてます。で、そこに種をまいて、その上に土をかぶせるということで、この間隔が 1.5 センチあります。で、この上に土を、まあ、すり切りに入れて、これでかき取るということをやっていきます。じゃあ、今からね、1枚やってみますかね。で、うちはもう直接袋から入れちゃいます。よいしょ。よいしょ。はい。はい。これで、大体ね、手でね、平らにして。いや、昨日からやってるんですけどね、手がガサガサになっちゃうんだよね。本当は手袋してやるといいんだけど、やりにくいんで、竹志農場では1年に1回なんでね、まあいいかっていうことでやってますけど、まあ手袋やった方が手荒れないです。で、ここね、ずっと関東地方もしばらく雨降んなくて、乾燥注意報がね、出るくらいなんで、結構ね、空気が乾燥してるんで、手のためにはあまり良くないです。よいしょ。ちっと足んなかったかな。よいしょと。まあ、足んなければね、また足せばいいし。あ、大丈夫ですね。で、かき取ったやつは、よいしょと、よいしょと、よいしょと。はい。かき取ったやつは箱の外へ出しちゃいます。で、竹志農場は、こう、例えば今、右から左へね、こう、この道具を持って土切りを持ってもうかき取っていくんですが、この一番最後これ落とすと この斜面がこう斜めになるんですよね。この斜面の斜めが嫌なんで、これを直角にする、直角にするためにはこう最後までかき切ったやつをここが斜めになってるんで、これを入れてちょっと戻すと、で、ここもちょっと戻すと、そうするとここが直角になることによって、苗がこう爪でかき取っていくんですけども、うまくその1枚目の苗と2枚目の苗の引き継ぎがうまくいくっていうことで、竹志農場は今でも手作業に こだわってます。でも普通の農家はね、この土詰めも自動で、やっちゃってます。で、機械でやるとどうしても片側は綺麗になるんですが、片側がこれが直角にならないで土がちょっと斜めになるということで、まあね、それも本当竹志農場のこだわりなんですけども、まあそれを嫌なので今でも手作業で
土を詰めてます。まあでも大して変わらないけどね。まあ自分のこだわりです。ということで、これをね、これからまた延々と。って言ってももう残り、いくらもないんで、まああと2時間ぐらいで終わるかな。これをまあ続けてやっていきますという作業になります。で、今日は29日、昭和の日なので、明日が30日かな。明日が嫁の、誕生日です。40いくつになるんだ。40何歳になるんで、明日はね、ちょっとね、やるわけにいかないんで、明日やろうな、ちょっとバカ、私の誕生日、何考えてんのなんて怒られちゃうんでね。明日はちょっとやれないんですけど、まあ、あさって5月1日に、会社のね、仲間が来て手伝ってくれて、巻く予定になっております。ということで、嫁の誕生日は種まきに関係なかったね。まあそんな段取りで、一日置いて次の日かな。明日、明後日には、種まきが終わる予定になっております。いいかね、これ、この繰り返しなんで、これで動画は一旦止めます。よいしょ。